やっほーみんな、ジョニーだよ。前回の動画で文字を画面に置くことができたね。今回の動画では再生した時に文字が変わるようにコードから編集できるようにしてみるよ。このように Unity 幼稚園では Unity を使ってゲームの作り方を解説しているので、良い子のお友達は入園、グッドボタンよろしくね。まずはプロジェクトウィンドウを開いて、アセッツ、プラスボタンか、右クリックでコードを収納しておくためのフォルダーを作成しておくよ。フォルダーはお片付けボックスみたいな感じで、スクリプトはスクリプト用のフォルダー、イラストはイラスト用のフォルダーってそれぞれ分けて作っておくと見えやすくて綺麗なプロジェクトになるよ。作れたらそのフォルダーを開いて、今度は C# スクリプトでタイピング用のコードを作るよ。タイピングマネージャーとかでいいかな。この名前は自分がわかりやすいものでいいんだけど、スペースとか日本語は入力できないから注意してね。スクリプトを作れたら今度はヒエラルキーにクリエイトエンプティからのオブジェクトを作っておくよ。トランスフォームに数字が入っちゃってたら点が3つあるボタンを押してリセットで000になるようにしておこう。このオブジェクトはタイピングマネージャー用に使うからタイピングマネージャーって名前にしておくよ。そしたらさっき作ったスクリプトをアタッチペコッと貼っておこう。スクリプトは作っただけだとまだお片付けボックスに入ったままだから、アタッチしてあげることで箱から取り出して使うことができるよ。作ったスクリプトをダブルクリック2回ポチポチして開いてあげて、開けたかな。そしたらまずは C# ではスラッシュスラッシュでコメントを書くことができるから、これでメモを書いておこう。このスクリプトで何がやりたいかっていうと、画面にあるテキストの文字を変更したいだよね。じゃあどうするかなんだけど、前回作ったこの子たちもコードから使えるようにまずはしないといけないよね。UI をコードから編集したいときは、この上にあるおまじないを追加してあげるよ。ユージング使いますよ。何を？ Unity エンジンの UI を。これは UI を使うときのおまじないなので、ふーんって感じで覚えておけばいいよ。UI を使えるようにしたら、まずは画面にあるテキストを持ってこよう。シリアライズフィールド。これはインスペクターから中身を変えられるようにするおまじないだよ。で、何を変えてあげたいですか？テキストも変えてあげたいです。どんなテキストですか？振り仮名用のテキスト。これを同じように問題と答え用のテキストも持ってこよう。
これで振り仮名よ、問題よ、答え用のテキストをシリアライズフィールドで書いてあげたね。書いてあるものがどうなってるか確認したいときは、この状態で一回保存してユニティを見てみると、さっきスクリプトをつけたオブジェクトに中身を変えるための場所が出てきたね。ここに振り仮名テキスト、クエスチョンテキスト、アンサーテキストをアタッチできるようになったよ。クエスチョンテキスト。これで画面上にあるテキストをスクリプトに持ってくることができたね。じゃあ次に何をしたいかっていうと、スタート関数。ユニティが最初から用意しといてくれてるこのスタート関数。ゲームを始めた時に一度だけ呼ばれるものの関数を使って、ここで文字を変更してみよう。まずは振り仮名用テキストのテキスト、文字を文字列ダブルコーテーションで囲って、例えば振り仮名ですよってして保存。どうなってるかなって見てみると、ゲーム画面で確認するよ。この振り仮名のところが振り仮名ですよに変わったら成功。どうなるかな？振り仮名ですよに変わったね。じゃあこれと同じように問題と答えも変えてみよう。クエスチョンテキストのテキストを問題ですよ。アンサーテキストのテキストは答えですよに変更。保存。じゃあこれを見てみよう。再生してみると、ちゃんと文字が変わったね。そしたら最後に、ここを毎回編集するのはちょっと面倒だから、あらかじめ問題を用意しておこう。これは外から設定するものじゃないので、プライベートで何を作りますか？文字列、ストリング型のものを作りたいです。で、このプライベートの時はアンダーバーを最初につけて名前をつけてあげる。これは C# がおすすめしている書き方なので、これで書いてあげましょう。例えば問題ってして作れたら、ここもこうしたいから、この子たちをこっちに代入してあげる。一度これで確認してみよう。だいぶタイピングゲームっぽい感じになってきたね。もし他の文字にしたい場合は、ここをこう書いてあげれば、
ちゃんと反映されたね。これでスクリプトから文字を変更するっていうことができるようになったよ。だけどタイピングゲームって問題は1つとか2つとかじゃないよね。次の動画では問題もいくつか用意しておいて、その中から1つランダムで問題を出すっていう方法を教えるよ。それじゃあまた次の動画でね。バイバイ。